でるでるでただいま。あれどうしたのそんなところに立って <laughs>。ごめん、遅くなって。ああ、疲れた。この靴合わないみたい。あ <laughs>、これあんたが買ってくれたんだっけあごめん。 でも本当に合わないんだもん。ねえ、今度はもっと別のが欲しいな。実はさ、またいいの見つけちゃったんだ。え何何よ何怒ってんの怖い顔しちゃってさ。んまた見たことない服着てれって じゃないい服くらいああ、はいはい。わかってるよ。無駄遣いしちゃいけないんでしょ <laughs> 支払い届こうっててカード止められちゃったもんね。大丈夫。<laughs> これは買ってもらったんだもん。ん誰でもいいでしょバカだよ。 この間パパに会って買ってもらったの。本当のお父さんだよ。当たり前でしょねえ、疲れてんの。絡むのやめてよ、もう。 だけどあ、そっか。あそうだった。あんた今日しか仕事休めないから、今夜二人でお祝いしようって決めたんだっけ。あは、すっかり忘れてた。ごめん。あの、あ、友達と食事してきちゃったから、今日はもうお腹いっぱいなの。明日ちゃんと食べるから。 許して、ね。あ <noise>、ちょっと、ちょっと、何やめてよ。ねえ、どうしたの急に。あ、友達って本当に友達だよ。女の子だよ。ひなとまこと一緒だったの。 る必要ないでしょそこまでする必要ある私がそう言ってるんだから信じてよ。私たち付き合ってんだから、こういうのは信頼関係が大事でしょ私が言うことは全部正しいの。ねあんたは私だけ信じてればいいの。さあ。 こっちに来て。お料理ダメにしちゃったのは許してあげる。でももうこんなことしないで。おさらわれて危ないでしょ大事なあんたが怪我でもしたら。えそんなとこにいないでこっち来て。ぎゅッてしてあげる。どうしたのおいでよ。 あんたが気に入らないならこんな服脱いじゃうから。うん。あたしシャワー浴びたいな。<laughs> 一緒においでよ。この前みたいに洗ってあげる。あんたあれ好きでしょだから中根折りしよう。ね。痛っ痛いよ こんなもんで縛ってどうすんのよ。あ、シャレになんないし。ねえ、いややめてよ、変態。うーん。<noise> え、何してるの <noise> どうする気 何してんの <laughs> 嘘でしょねえ、ちょっと怖いんだけど。<laughs> 何するの <laughs> まさか本気で。<laughs> ねえ、待ってやめてやめてよお願い に乗っちゃってちゃんと断れなくて。でもこれからはちゃんとするから、ほんと、ごめんね。痛い、痛い、痛い、やめてよ。その電気のやつや、うん、電気のやつ、電気コードで叩くのやめてよ。いやそれ結構痛いの。 じゃあ、なんて言えばいいのよ。え <laughs> 何それバカにしないでよいくらなんでも。<laughs> ありませんでした私私は私は浮気症で淫乱の豚ですご主人様 so <laughs> やめたのいいいわ殺しなさいよ私はクズよ。どうしようもないクズみたいな女よ。分かってる。よく分かってた。あんたがどんなに尽くしてくれてるか。今日だって、私が好きって言ってた料理全部作ってくれて、プレゼントも買ってケーキも用意して、 ずっとこの部屋で一人で待ってたんだよね。あんたが愛してくれてるのは分かってる。でも、でも、だから嫌なの。嫌なのよ、そういうの。だって、あんたもいつか私を捨てるんだから。うん、きっとそうなる。私は、 あんたの望み通りの女じゃない。あんたもきっと、あたしがどうしようもないクズだって気づいて愛想を尽かして離れていくのよ。だってそうなんだもん。あたしのそばにいたがる人なんかいない。いるはずがないのよ。だって、自分でさえうんざりするくらいのクズなんだからだからつい、いつ誰に捨てられてもいいようにって。 次々と代わりの人を作って保険をかけていろんな人に甘えちゃうの。だって、そうでもしなきゃ耐えられないもん。たった一人を信じて裏切られたらどうすればいいのそんなの怖すぎてできない。できないのよ、私には。そうよ。私は臆病者なの。自信なんてない。 あるわけないでしょ。本当は、あんたよりずっと弱いの。それを隠して強がってた。どうしようもない女なのよ。でもあんたは違う。あんたは、自分で思ってるよりずっと強くて素敵な人よ。だから悲しくなるの。あんたにはきっと私よりもっとふさわしい子がいて。 いつかその子と幸せになるんだろうなって思うと。どうせあんただって、私の体が好きってだけのことじゃない。珍しかったんでしょ。あんた女は初めてだったもんね。でもそのうち気づくんだ。世の中にはもっといい子がたくさんいる。私じゃなくてもいいって。 どうせ私は、この程度の扱いがふさわしいゴミなんだから。<laughs> ああああ <laughs> 本当は、本当はずっと待ってたのかもしれない。こんな風にされるの。だってあんた優しいから。何をやっても許してくれちゃうじゃない。<laughs> でもだからこそ怖いの。 寂しいの。余計不安になるの。あたし、あたしは、叱られなくちゃダメなの。すぐ怠けるし、バカなことするし。調子に乗っちゃう悪い子なの。叩いてよ。軽蔑してよ。あっ ご主人様。せっかくあなたのような素晴らしい方に愛していただいたのに、迷惑ばかりかけて、約束も守れなくて、私は本当にダメな子です。どうか、どうか罰をお与えください。愛しています、ご主人様。 ダメなあたしよ。どうか、罰してください。あ、あ、キス。ご主人様の足にですかはい、喜んで。